こんにちは、慎太郎です。先ほどに引き続き、人生の攻略法をまた、お伝えしたいんですけど、についてお話しさせていただきたいんですけど、まずそれの経緯として、なぜ、人生の攻略法を考えようと思ったかの経緯、まあ、さっきと別の経緯としてなんですけど、まあ、経緯っていうのは、まあ、人が物事を考えたり行動を決めたりするときは、まあ、一つの、まあ、理由だけじゃなくて複合要因的に決まることが結構あって、まあ、そういうさっき言った、まあ、ゲームが好きだったからけど、それをやり続けていたら、そのゲームの枠組みっていうのがあるのを知って、その枠組みの中においては、まあ、その作り手における思考パターンの限界があるなと感じて、ちょっとつまんなくなってきたのが、まあ、第一で、まあ、第二に、その後、結構その本なら、どんだけ買ってもいいよっていうような家庭に育ったっていうこともあって、まあ本も結構いろいろ読み漁ったんですけど、まあ、本においてもその作者の思考パターン、まあそういう作者の思考パターンによって、の範囲内によってしか、まあ、思考が展開されないので、読んでるうちに、まあ、そういう思考パターンがなんか集約してきたなっていうふうに感じて、まあ、それはそれでちょっと面白くなくなってきたなっていうのはあるんですけど、まあ、中にはまだ自分の思考パターンを超えるような、本を書いてる人もいるかな、いや、あんまりないかな、そうっすね、あんまり最近はそう本を読んでも、新しい思考パターンだなと思うことはなくなってきましたね。そうですね。で、また別の3つ目の理由としては、まあ、まず小学生の時なんですけど、小学1年生までは、結構都会のところに住んでたんですけど、そこから、まあ、親の転勤でその親の、田舎に、引っ越して暮らすことに行って、で初めて、まあ、小学2年生から、田舎の学校で、まあ、暮らしていくことになったんですけど、まあ、そこに転勤してきたばっかりの時は、転校してきたばっかりの時は、なんか何にもないなっていう気持ちが多くて、すごいその転校が決まった時はすごい、なんで、仲いい友達がその前の住んでるところにはいたのに、わざわざ誰も知らないところに行かなきゃいけないんじゃないかっていうので、結構その、まあ、精神的ダメージを受けたりしました。まあ、人ですかね。まあ、これからの話にもよく出てくると思うんですけど、まあ、人生において、まあ、人間が生きる中での中核を占めるのは、まあ、全ては人と考えても、まあ、差し障りはないんじゃないかと思うんですよね。全ては人、まあ、人生において何が大事かっていうのは人それぞれ違うかもしれないんですけど、よくよく考えて辿ってみると、まあ、あなたの、悩みや目標やそれら、求めるものは全て突き詰めれば、まあ、さっき言った人に関わってくると思うんですよ。なんで、まあ、やっぱり人に関わる問題を解決すれば大方人生を全クリしたことになるじゃないかと、まあ、最近は結構思ってきました。
まあ、一時期その、まあ、こういう話はまあ後でいいか。でまあ人なんですけど、うん、まあ、新しい小学校に、まあ、移ったら移ったで、まあ、また新しい友達ができて、それなりに楽しく、まあ、結構楽しく過ごして面白かったんですけど、まあ、人の感情を動かすのは、まあ、人から影響を受けることが多いっていうのも、まあ、そこからそういう例からも分かると思うんですよね。でまたまあ、まあ話を戻して、まあ、人生を全クリしようという、目的を持った、目標を定めた理由としての3つ目として、まあその引っ越してきた時に、まあ、小学校の時だったんですけど、なんかクラスにすごい可愛い女の子がいたんですね。可愛い女の子、まあ、結構なんか、まあ、新入生だからか、まあ、結構話しかけてきたり来てくれたりして、まあ仲良くとかなったんですけど、まあ、自分はあんまりその喋るのとか得意じゃなかったんで、うん、なんだろうな、まああんまり話しかけられてもそんなに嬉しくないよみたいな風にとりあえずして、まあ自分のステータスを保とうみたいなような無意識的にやってたと思うんですけど、うん、まあ皆さんもまあ小学生の時とか好きな子がいたら、なんか逆にそのベタベタしようと思わずに、男の子ならなんか、うん、甘の弱的な行動をよく取っちゃうと思うんですね。でまあそのそういう好きな女の子とかまあいたんで、まあそういう可愛い女の子だったから、単純に、まあそういう女の子にふさわしい人になれたらいいなっていうのはまあ心の中にあったんで、まあその後まあ中学生とかになった時に、まあ人生を全クリしようと考えた時のモチベーションの一つとして、まあそういうあの子にふさわしい男になろうっていうのはかなり大きな、まあ大きな部分を占めていましたと思いますね、うん、なんで、1ゲーム、2本、3人、学校、まあ好きな女の子、ゲームに飽きて、まあ、本にもちょっと飽きてきて、でまあゲーム本さらに上の、まあ、フレームを占める人生を攻略しようと思った時に、まあ、その時に一番自分が、まあ、求めていたもの、まあ、好きな女の子というのがあって、でこの時に、人生を全クリするために、まず目標を立てないといけないというふうになんか、まあ、本とかによく載ってるんで、とりあえずその好きな女の子にふさわしい男になろうという目標を立てたわけです。からここで今から、まあ、目標に向かってっていうふうに、その中学1年生ぐらいの時に、まあ、いろんな本を読んだ知識とかからも影響を受けて、うん、人生を全クリするためにモチベーションの元の目標を決めて、そこにいかに向かっていけるかっていうのを、まあ、その時から考え続けています。
じゃあ次の動画ではそこから取った具体的な行動、どんな行動をとって、どうやって、まあ、人生全クリに向かっていこうかと考えたかと、まあ、思考パターンのようなものをまたご紹介しようと思います。ありがとうございました。